こんなに強くてまっすぐな美しい鬼を見たのは久しぶりに人間を見たと思ったらまた陰陽師の野郎か。 BL スキップ。時は平安。俺春近は反物屋の次男。そうね、今度の大袖はこちらがいいわ。ありがとうございます。ほんと藤谷さんの反物は他とは違うわ。光栄です。またお願いします。反物も好き。人を助けること、人に喜ばれることが好き。こっちの家業は俺の天職だと思ってる。こっちの家業は。で、春近、お前あっちはどうなってる？兄上、その、俺は嫁はまだ。兄上の先を越すわけには。とぼけるな。反物屋は仮の姿。うちの家業、陰陽師としてのお前のことだよ。昨今じゃ虎だの蛇だのを刺激する派手な奴らにシェアを奪われて。じゃあもう反物屋一本で行くとかは。バカ野郎、お前もう18だろ。ほら、さっさと刺激する鬼を捕まえて陰陽師の仕事にも身を入れろ。これは父上と母上が用意していたお前の宝具だ。もう一度契約の手順を確認してやろうか。いいよ。揃いの宝具を与える。名を呼ぶ。それからキス。で、契約完了だ。キスは冗談だけどな。本当は宝具をかざすだけでいい。お前は人助けが好きだなんだと言いながら、こっちの家業をどんとやる気がない。よその人間を喜ばせるばかりでなく、母上たちも早く安心させてやれ。そうは言っても、俺は争い事が嫌いだ。最近じゃ大手の家系が昔捕らえた鬼を大げさに宣伝して評判になってる。代々鬼を刺激するうちのイメージはボロボロだ。次男のお前にかかってるんだよ。そんなこと言ったって。あ、このもみじ色いい色だな。俺に争いは向いていない。人助けは好きだけど、お得意さんのちょっとした怪異を解決するのは父上や兄上で十分じゃないか。俺は反物を売って人に喜ばれたいんだ。俺は陰陽師をやりたいとは思わない。やりたい理由がない。兄上は横暴だ。そう思いながら顔料を探して初めて入った洞窟で、俺は鬼丸に出会った。人間か。珍しい。鬼を見に来たか。人を食うという噂は聞いてないのか。いや、俺は、こいつが噂の鬼。お前ずっと一人でここに。ああ、声を発するのもいつぶりか。ひどいね。このセンスのない結界がわかるか。でたらめに張り上がって見にくいったらね。ああ、普段ならあんなヘマはしなかった。ちょっと油断していてな。人間なぞ本当は人神で。嘘。うん、俺わかる。お前は悪い鬼じゃない。俺も別の陰陽師の家系のものなんだ。お前みたいな鬼を見たのは初めてだ。こんなに強くてまっすぐな美しい鬼を見たのは。久しぶりに人間を見たと思ったらまた陰陽師の野郎か。で、俺をどうする。今度こそ息の根止めててめえの名を挙げてやろうってか。いや、助けてほしいのかなって、うん、俺の家は代々鬼を眷属にする陰陽師。もしお前が俺の眷属になるなら、契約は
今の結界の力を上回るだろう。だから助けてほしいなら助けてあげるよ。こっから出れるなら何でもいいさ。これは揃いの宝具、契約の証だよ。俺はハルチカ、お前名前は？鬼丸。鬼丸。お前何を？これで契約完了だ。君は自由だよ。はあ、眷属にしておいて自由とは奇妙なことを言う。だって俺は。そこにいるのは誰だ？鬼が。大変だ、鬼が逃げるぞ。うわあ、めんどくさいな。逃げよう鬼丸。それは命令か？はあ、違うよ。俺が争うの好きじゃないだけ。お前と契約したからといって命令するつもりもないよ。解放してくれた礼くらいはしてやる。え？待て貴様ら、逃がさんぞ。逃げる必要はねえ。この程度なら一ひねり、俺から離れるな。鬼丸、殺さないでね。こいつ藤屋のせがれじゃないか。まさか契約したんじゃないだろうな。逃がしては家名に傷がつく。絶対に捕らえろ。はっ、こんなもんこの鬼丸様に聞くかよ。ハルチカ、でかした。この依頼の山を見ろ。陰陽師ら幾人もが封じ込めるのがやっとだった凶悪な鬼を屈服させ従えたお前の噂のおかげだ。これで我が家は安泰だ。はあ、誰が受けるんだよこの依頼。俺は嫌だからね。お前の大好きな人助けだぞ。うん、いや忙しくなるな。おい、ハルチカ、腹が減った。え、鬼って何食べるの？この間のあれでいい。あれ？物を食わんでもお前のエネルギーをもらった時力がみなぎる気がした。ああ、鬼丸は俺にキスしてほしいの？お前は俺の主人なんだろうが、それにお前こそ俺の力が必要なんじゃねえのかよ。俺はお前を自由にしたつもりだし、好きにしていいよ。兄上にはうまく言うさ。でも鬼丸がここにいたいならいていいし、してほしいならしてあげるけど。めんどくせえなお前。俺は人助けが好き。人が喜ぶことをしたい。家業を継ぐのは嫌だったけど、これも人助け、鬼助けだし、鬼丸が俺を必要とするのは嬉しい。キスしろ、ハルチカ。お前は俺を養う義務がある。了解。兄さんも使役鬼とキスして契約したんだよね。あ、何の話だ？え？BL スキップ。BL スキップは胸キュンだけを集めたボーンムービーのボーイズラブレーベルです。胸キュンしたらって、これ俺が言うのか、ハルチカ。ありがとう。公式 SNS のほか、ファンサイトやピクシブファンボックスも運営しております。これからも胸キュン BL 動画を配信していけるよう応援お願いします。